はい。OK。ありがとうございます。はい。取れた。カチャって言うた。何歳ですか？ごめん。Do you think my age? 60代？も 60？ っと上。70？ 7、78？ 78。あと、取ったらダメ。78。78、うんすごいね。すごいことない。でも私の国はだいたい60歳65まで死ぬ人多い。普通。うん。日本はやっぱり長寿、長生き。もう私死なんとあかんねん。でも、体めっちゃいいですね。元気。自転車乗ってるからそれはいいですけど、もっと元気な人いっぱいいて、私小さいからあ、小さい自転車乗ってる。それ関係ない。私も小さい。小さいそうかな。もっと大きい人が多い。まあいろいろね。小さくない。大丈夫。ありがとうございます。